はい、セリカさんです。今回は今までにクリアカラーガンプラに使って良かったシルバー塗料5選を紹介していきます。比較的手に入りやすいものばかりを選んだので、実店舗やオンラインショップを探してみてください。動画の最後にはおまけとして便利な2本のガンダムマーカーを紹介するので、ぜひ最後までご視聴お願いします。最初に紹介するのはクレオスのシャインシルバーです。この塗料はメタリック粒子が粗くてギラギラとした見た目が特徴的なシルバー塗料となっています。一目で派手な見た目になるのがわかる分、主張が強いので使いどころが難しい塗料です。この塗料でパーツの裏側塗装したクロスボーンガンダム X1 クリアカラーを見てみましょう。この塗料は粒子が粗いため、クリアパーツを透けた光がいろいろな角度に乱反射しているような派手な見た目となります。足が特に顕著なのでよく見てみましょう。この部分はホワイトのクリアパーツなのですが、裏側にシルバーを塗装することでクリアパーツの色を活かしたシルバーの表現ができるようになります。つま先のレッドのクリアパーツのような濃い色のパーツだと光の反射が見えにくいこともあるので、粒子の粗いシャインシルバーを使うことで光の反射が分かりやすくなります。次に紹介するのはクレオスのクリアシルバーです。この塗料はシルバーのクリア系塗料となっています。なので下地の影響をかなり受けるのが特徴です。パール塗料に似ていますが、こちらの方がパーツの質感を大きく変化させやすいです。パール塗装は落ち着いた仕上がりになりますが、こちらは主張の強い仕上がりとなります。この塗料はガンダムバルバトスルプスレックスクリアカラーの表面全体に塗装しました。全体に吹きかけることで普通のクリアパーツの見た目を金属っぽい質感にすることができます。クリアカラー系は筆塗りだと難しいのでエアブラシでやった方が綺麗に仕上がります。1回だと変化が分かりにくいので、好みの見た目になるまで重ね塗りをしていきます。塗装前と塗装後を比較してみます。このように元のパーツの色を活かしながら分かりやすく質感を変化させることができる面白い塗料となっています。パール塗料よりももっと派手に変化させたい場合におすすめです。今度はガイアノーツのブライトシルバーで、この塗料は癖のないシンプルなシルバー塗料で使いやすいです。落ち着いた見た目のため、迷ったらこれを使っておけば間違いないといった印象です。この塗料はフリーダムガンダムクリアカラーの腰部分にあるレール砲に使いました。映像では全体を表示していますが、腰のレール砲以外には使用していません。レール砲は元々のパーツがシルバーっぽい色をしているので、そのままエアブラシで塗装しています。ほぼ同じような色のため変化が分かりにくいですが、メタリック感がより出てきています。元々のパーツの色もいいですが、ブライトシルバーで塗装することによってもっと明るめで落ち着いた感じになりました。この癖のない安定したシルバーといった感じがすごく気に入っています。レール砲を展開して近くで見てみましょう。シンプルな塗料なので特に言うことがないです。それだけ万能な見た目のシルバーなので、これを基準にして他のシルバー塗料と見比べて塗装を決めるのがおすすめです。この塗料はさっき紹介したブライトシルバーを明るくしたような見た目になります。水性塗料で非常に匂いが少ないので、家族がいる方など匂いで迷惑をかけたくない人におすすめです。中身がなくなっていたので別の画像を用意しました。水性ホビーカラーのスーパーファインシルバーと同じ水性ホビーカラーのシルバーを比較した映像です。スーパーファインシルバーの方が粒子が細かいので光の反射が落ち着いた見た目となっています。上品にしたいならスーパーファインシルバーで、ギラギラ派手にさせたいんだったら普通のシルバーと使い分けるといいですね。この塗料を使ってリアルグレードニューガンダムクリアカラーの裏側を塗装しました。スーパーファインシルバーは派手な感じはしますが、粒子が細かいためギラギラとした印象はなく上品な見た目となっています。ラッカー塗料が苦手でいいシルバー塗料を探している人は一度使ってみることをお勧めします。最後はガイアノーツのプレミアムミラークロームで、メッキのような見た目にできる塗料となっています。他の塗料よりも値段が高くエアブラシ推奨ですが、それだけ効果が抜群な塗料です。お値段ですが容量も多く希釈もされてるし、何より塗装した見た目も考えると割と安いと個人的には思っています。この塗料はハイグレードガンダムビヨンドグローバルクリアカラーの裏側塗装に使用しました。今まで紹介してきたシルバーと違って、少し見ただけでメッキだとわかるぐらいはっきり違いがあります。鏡が光を反射しているような見た目で、真正面に光源を置くとそのまま光を反射してすごく眩しいです。エアブラシで塗装すると隠蔽力が強いようで簡単に色が変わります。お値段が高い塗料なので少しでも節約できそうなのはいい点ですね。ただ塗膜は弱いし指紋とかもつくかもしれないので、触らないなど注意が必要です。プレミアムミラークロームの上にクリア系塗料を塗装するとチタニウムフィニッシュのような見た目になります。映像に映っている WX はプレミアムミラークロームで全体を塗装した後に各パーツをクリア系塗料で塗装したものとなっています。値段も高めでかつエアブラシ推奨なのでハードルが高いですが、いろいろ楽しい遊びができるのでおすすめです。おまけの一つ目はガンダムマーカーのメッキシルバーです。先ほどのプレミアムミラークロームもメッキ塗料でしたが、それのお手軽版といったものとなっています。
ブラックのクリアパーツに塗ってみます。ガンダムマーカーなので簡単に塗装できてメッキ感を出せるのが一番の強みです。塗っただけでもメッキ感が出て分かりやすいですが、乾燥後が本番なので見てみましょう。15分ぐらい待って指で軽く触っても塗料がつかない程度に乾燥させました。プレミアムミラークロームよりはメッキ感はないですが、簡単に塗装できる点を考えたら十分すぎます。ちょっと値段が高めですが、それだけの価値があるものとなっています。全塗装には向いていないのでバーニアなど部分塗装に使っています。映像はニューガンダムのバーニアをこのガンダムマーカーで塗装したものです。こんな感じで細かい箇所をお手軽にメッキにしてガラッと雰囲気を変えることができるのでおすすめです。もう一つのガンダムマーカーは月光町ホログラムシルバーです。こちらの塗料は虹色に反射して光るシルバー塗料となっています。メッキシルバーと同じパーツに塗ってみます。これもペン型なので蓋を開ければそのまま塗装することができます。塗装直後はあまり効果が出ないので乾燥後を見てみましょう。メッキシルバー同様にこちらも15分ほど乾燥させました。パーツをいろいろな角度に振ると塗装した箇所が虹色に光っているのがわかります。隠蔽力は弱いので重ね塗りをした方が効果も見た目も綺麗になります。このホログラムシルバーでハイグレードベギルベウクリアカラーの裏側塗装をしました。クリアパーツの裏に塗装することで元のパーツの色を活かしつつ虹色に光るようにすることができます。これはガンダムマーカーエアブラシを使って塗装したのでガンダムマーカーだけだと無理があると思います。なので普段はガンダムマーカーらしく部分塗装で使った方が安全です。ここまで見てくれてありがとうございました。映像で使ったガンプラの制作動画も概要欄にあるので塗装の様子などが気になったらそちらからご視聴お願いします。このチャンネルではクリアカラーガンプラをメインにいろいろな実験をしながら動画を投稿しています。チャンネル登録前に他の動画も見ていただけるとプラモ作りの幅が広がります。それでは次の動画でまたお会いしましょう。